見れてますか皆さん。ちょっと確認しますね、見れてるか。確かに見れてるかね。インスタライブ、あれ昨日やったよね。見えてる。昨日インスタライブ、インスタライブやってたんですけど、ね、畑からの、そうです。俯瞰のやつですね。見えてる。イエーイ。イエーイ。始めました。今何時ですかね。今もう19時46分です。おお。はい。ですよね。9時からマネキンナイトフィーバーの最終回直前、はい、僕らのファンミーティング。はい。マネキンゴールデンナイトフィーバーっていうのがあるんですけど、天神でしたけど、ね、今ね、その前にちょっとね、インスタライブをやろうということで、はい、お届けしてます。はい、昨日、ハイフィーバー発売になりました。おー、ありがとうございます。11月11日ですね。皆さん、ゲットできましたか。もうもちろんね、ゲットしたよ。わぁ、そんな低い声、ダンディーのファンがね、男性のファンがコメントしてくれましたね。嬉しいね。これ聞こえるんだ、ね、聞いてる人たくさんいるよね。はい、トークもあると思います。うん、ですね、ドラマの反響ありましたか、はい、いや、ドラマの反響あったんですけど、ね、おっと、もう僕 の、 あの地元の友達がですね、うん、あの見たよと、お、はい、もうリアルタイムで見てくれて、おもうシュールすぎてめちゃくちゃ面白かったんですよ。へ、刺さったんだね。いや、刺さって、僕らの世代結構刺さりますよ。嬉しいわ、あの感じは。あれ、なんて今日レディーさん来てくれてる。いました。いや、気のせいかもしれない。嬉しいわって聞こえたけど、やっちまったわ。あの NPC が一番面白かったんだよ。あれやばかった。あれどのシーン、な、な、もうダンディさんが、はい、苦笑いをやった時に俺らはできなくて、うん、で、なんか畜生みたいなセリフがあって、それをやっちまったわって言ってしまった。しまったわ、しまったわ、あ、しまったわ、しまったわだ、畜生、しまったわ、やっちまったわ、やっちまったわ、急のクール方法だ。あれ爆笑しましたよね、あれ。あれはやばい。あれはね、ほんと、あの空気感ですら面白いのに、あそこにやっちまったわって。結構ね、真剣だと思ってないから。あれでもカメラ待ってないの、段取りだったんだね。あ、そうです、そうなんですよ。あれめっちゃ面白い。メイキングで撮ってるかもしれない。だからいつかね、出るかもしれないね。はい、そんなドラマが今日最終回を迎えますね。最終回か。どうですか、悲しい、今の気持ち。どうですか、ケイト君。そうですね、もう結構あっという間じゃないですか、ね。早かった。展開がもう1話1話であるので。そうね、うん、盛りだくさんです。絶対飽きないというか、うん、見てて、え、もう終わっちゃうのって、もっと見たくなる精神が毎回あったら、精神見たくなる精神が。かっけえ、漢字2文字か。あっち、あっち。はい、そんな感じですね。本当にあっという間ですね、最終回。個人的ベスト回はどれですか。ラソーちゃん。ああ、なるほど。いろいろあるじゃん。はい、みんなね、好きなポイント違うと思うんだけど、はい、もう結構最近で言うと5話の、うん、物に起こるシーンが結構一人一人面白くて、おもろかった、ね。まあ、しっかり見返してみて、面白いところ使われたりだとかね、後ろの表情も結構映ったらすごい。本来は長回ししてたじゃん。でもさ、全部のことをしたね。ね、オンエアは一部だったけどさ、はい、オンラインサロン、配役オンラインサロンに入れば、はい、あれフルバージョンで見れるらしいですよ。なるほど、もう、やばいっす。やばい、公開予定らしいですよ。公開予定らしいですよ。予定らしいですよ。ノーカットね。しかももう一回するみたいな雰囲気もあって、危なかったですね。ね、危なかったわ。30秒。しかも、僕の場合、ちょっと考えてたんですよ。え、やってないって、そういう考えてくるとか。僕らもアドリブじゃん。ほんとアドリブで一緒、頭だけですけど、そっからバイブスでいこうかな。僕はバイブス。あっちすごい。レディナイドバイブスだなぁ。やはり男だなぁ。僕、僕1個ありました。何、あの、レディの高笑いがやばすぎて、もう、お前男やろ、思ったら、わぁぁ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 、あれだけが本当見てて、ね、あと、ね、その後にスローモーションでみんなこう、あ、レディーの顔、やばかったね。見しちゃいけないっすよ、ふざけてたね、あれは。でもそれで言ったらさ、みんなさ、リアルタイムで毎回さ、ツイートしてるメンバーいたじゃん。あれ、人気だったよね。まあ、確かに。一緒に見てる感じがして嬉しいみたいな。レディーの頻度がすごい、ね。すごい。だって、でも一緒に出てるでしょ。もう全部出てる。俺、超楽しみに。本当ですか。なんとかだわってさ、ハートつけてるのがすげえじわじわ来るんだよ。どんどん増えていくんですね、レディーみたいなツイートね。なんか、無口さ、無口さ、引っ張られて、無口喋りすぎるんですよ。あの役から全然、全然無口じゃない、ね、無口喋りすぎるんですよね。撮影で一番楽しかったことは何ですかって。
楽しかったことね。なんかさ、毎日さ同じ時間に行って毎日みんなで朝まで撮って、はい、ちょいプチ青春したなって思う。いや結構本当青春でしたよ。青春でしたね。毎回さ、だから初日のさ撮影終わってみんなでさ、これちょっと肩の荷が下りたからみんなでご飯行こうですってね、じゃあね、早朝にねラーメン行きましたね、楽しかったな。いや本当青春だったな、うん、楽しかったこととかね、そのピンポイントで、うん、ピンポイントか。でもやっぱり自分のこう、うん、なんだろう、台本、うん、にこうやっぱみんながアドリブで来るから、うん、書いてないことがこう現場で行われるんですよ、うん、それが、まあ、大輝くんはじめケイト、ソータの結構面白くて、あの5話の怒りのシーンがあったんですけど、はいはい、ソータのめっちゃ好きだった。俺めっちゃ面白かったっすよね。ブリーフでしょ、ブリーフでしね、白ブリーフにね、こんな緊張感はあるパンツ作んなよって言ってたから、ブリーフの生産性謝れあれだと本当にむずいよな、めっちゃ面白かったね。普通に笑ってましたもん、ゆうせいくんと。いや、めっちゃ笑ってたよ。面白かった。あれで嬉しくなって、どんどんもうヒートアップしてて目どんどん開いてたけど。ゲストね、決まってた。ゲストね、豪華だったよね、ゲストさん。いやー、本当に。あれ、あれ、あれ、何何が面白かった。来てる、今日。はい。いやー、カノさんやばかったな、俺。あれ、大輝くんのセリフの途中でやってまうやつ。そこで坂野さんだって言ってた。前ぐらいでアクション出したから、ね、ゲッツの際だと思ってちょっとゲッツって思ってここですいませんあれが忘れられ、あれはやばかったわ。だって大輝くんがこうやってやるんですもん。そこはゲッツかなと思ってゲッツって言ったじゃん。大丈夫あれは面白かったね。これが自然出てましたよ。あっそんなね、いろんな芸人さんゲスト来てもらったけど、はい、笑えるシーンばっかだったけど、はい、今夜放送の最終回違うんだよ。そこなんですよ。そうなんだよ、はい、怖い。これ情緒情緒怖いのよ。今回の最終回はさ、はいはい、もう本当涙なしでは見れないと思うんですよ。いや本当に、うん、ティッシュなしでは見れないですね。タオル出してか、どっちでもいいんだよ。もう俺絶対感動すると思う。本当に違いない。マジで結構本当こあのね、1話から5話までの流れから、うん、この最後に持ってくるんだっていう、うん、なんかサプライズ感というか、おさむさむであるなやっぱりね、すごいですよ、うん、5話まで急なおさむさん。え、白本語ですか。全然違いますよ。やっちまったわ、やっちまったわ、やっちまったわ、知らなーい。それでそれで、最初はね、うん、でこれね、どんどんね、一人一人のね、なんだろう、エピソードというか、こう人としてなんだろう、大切なことがめちゃくちゃ詰まってるドラマなんでね、うん、最後まで見てくださいね。で、はい、9時からは一緒に見ますから、裏話も言いながらね。いやー、すいません、時間が迫ってきてしまったし、早い。それで、残念ながらここまでとさせていただきます、はい、この続きはですね、夜9時からのファンミーティングで、皆さんとまたお会いしたいと思うんですけども、はい、直前までチケット購入可能ですので、まだの方は、ぜひ番組ホームページをチェックしてください。皆さん、ぜひ僕たちと一緒に最終回を見て泣いて最後楽しみましょう。見に来てね。ちょっとした企画もあるかもしれないので、皆さん待ってください。バイバーイ。